Yo, Nakani Sagiro from Yamanashi.ステージに立つ前から、騒がしかった僕でございます、名古屋お久しぶりでございます、楽しんでいきましょう。改めましてこんばんは、中西香です。それいえ多分今あの自己紹介ちゃんと言えてなかったと思うんですよ。で、初めましての方も多いんで、もう一回今のくだりをやります。今のくだりはもう一回やりますんで、今の拍手とかイエーイっていうのを 1.5 倍の大きさでお願いします。改めましてこんばんは、中西明です。イエーイ。このままの乗りでいきましょう。1曲目、過剰反応、ワン、ツー、スリはどうやら壊滅的に頭が悪いらしい。周りの人はそう言う。僕もなんとなく自覚している。国語算数理科社会、そこら辺はかろうじてわかるが、どうやらそういう問題ではないらしい。だから僕はいつも君に知恵を借りている。難しい話ならば丸投げしていれば、たまには自分で考えながら相談している。別に怒られることは何もないだろう。周りはいつも過剰反応、周りはいつも過剰反応。君は生まれた時から右腕がないらしい。いや確か小さい頃に事故ったとかそんな話だ。足が持てねえ、ギターが弾けねえ、なんて口はポロポロこぼすが、どうやら大した問題ではないらしい。たまに僕はそんな君の右手になってる。時間が空いた時ぐらいは荷物を持ったりしている。生きるために足りないところも互いに補ってるだけなのに、周りの大人たちはごちゃごちゃ何を言ってんだろう。周りはいつも過剰反応、周りはいつも過剰反応、周りはいつも過剰反応、周りはいつも過剰反応。ここまでお聞きいただいて分かると思います。サビ非常に簡単です。一回聞いたら分かると思います。頭のいい皆様なら分かると思います。盛り上がっていきましょう。イエーイ。僕はどうやら壊滅的に頭が悪いらしい。君は小さな頃から右腕がないらしい。ために足りないところを互いに補ってるだけなのに、周りの大人たちはごちゃごちゃ何を言ってんだろう。周りはいつも過剰反応、周りはいつも過剰反応、周りはいつも過剰反応、周りはいつも過剰反応。周りはいつも過剰反応、周りはいつも過剰反応。だいたいこんな感じで最後でいきます。最後までお付き合いお願いします。改めましてこんばんは、中西香です。イエyou
近い針金を過ぎた頃、草木も疲れ果て眠る頃、びくりともならない携帯電話、ただ時の流れを刻むだけ。当たり前だろう、こんな時間に誰かが起きててたまるもんか。そうやって自分に言い聞かすのは寂しさをごまかしたいだけだろう。一人きりでも生きてゆけると強気に口をついたのは、一人ぼっちになんて耐えられない弱さを隠してるだけなんだ。針が何度も回れば空が白く輝き出すだろう。新しい朝がまた始まる。新しいってどんな意味だっけ。ありがとうとごめんなさいを素直に言える人でありたい。さようならの言葉を素直に受け止められる、そんな力が欲しい。わかってんだろう、人一倍誰かに触れていたいことを。わかってんだけど一人芝居、結局何一つ守れない。死んでるんですよ、まあ、別に心機癖話とか心機癖病気にさせるつもりは全然ないんですけどね。まあ病気だったりね、不慮の事故、まあ、病気かだったりで、立て続けに、行っちゃった挙句にはね、時間の言うのもね、同性で死んじゃったりとかでね、なかなかちょっと答える意味があったりなかったりなんですけどもね、まあ、助かるか助からないか分かんないけども、買ってほしいって思う気持ちってすげえ強いなと思うんですよ。多分心の底から思う、そういう感情だと思うんですよね。10年ぐらい前に作った歌ですかね。ちょうどそんな感じの曲を作っちゃったので
な水着を着て海に行けるとあなたはしゃいでいたね。暑い暑い夏の日差しの中、ベッドの上白い壁に囲まれて、クリスマスまでは持たないらしい。神様がそう言っていた。あなたのその目が見えなくなるまで、あなたのその声が聞こえなくなるまで、細くなったあなたのその手、ずっと離さないから、ありったけのお金を捧げれば僕は神様になれるのでしょうか。大したことじゃない、一日でも長くあの人のそばにいたいだけ。守ってやれなくて何にもできなくて、涙を流す資格もなくて、夏を告げる風が今あなたの髪を揺らす。願い事が
様、あなたは本当にいるのですか。幸せでありますように、そんな祈りを込めて歌います。プレイヤー。この手を空に掲げたら雲の一つは掴めるだろう。すべての産声たちよ、どうぞ幸せであれ。確かにちっぽけだし、風が吹けば消えてしまいそうで、だけど誰かの中では必ず特別な存在だから。小さなこの体から放たれた小さな叫び声、僕らの中に果てしなく刻まれてゆくだろう。守ることができるのはそう、僕らしかいないんだから。涙が止まらない時には僕はどれくらいの力で抱きしめればいいのですか。どうか誰も苦しまないで、どうか誰も泣かないで、ここにあるすべてのに祈りを捧ぐ。大きさとか重みだとか関係ないと思ってた。だけど生まれた君は本当に小さくて、守ることができるのはそう一人だけじゃないんだから。このまま時が流れても君を止めとなく輝
はきっとちょうどいいから、どうか誰も悲しがないで、どうか誰も死なないで、ここにある小さな命に祈りを捧ぐ。だけど僕なりの祈りの言葉、どうか誰も苦しまないで、どうかいつかでも笑ってて、全ての産声たちよ、どうぞ幸せである。全ての地命がどうぞ幸せであれだ。プレイヤーっていうのでした。どうもキャッチャー。中西武人と言います。中西丈夫な博士って中西武人と言いますんでね、名前だけでも覚えて帰っていてください。帰った後なんかググっていただけると嬉しいです。 CD 買っていただけるともっと嬉しいです。よろしくお願いします。なんか営業っぽくなっちゃうけどね、すげえ自信持って送るお届けできる作品なんで、よろしくお願いします。熊本の話になるあれなんですけども、山梨甲府の話になっちゃうんですけどもね、オセアナっていうライブハウスはですね、なんていうんですかね、その今回の地震で何かしなきゃなって、チャリティー的なことでもしなきゃなってことで、チャリティーライブっていうのはささやかですけども、5月の8日日曜日ですね、甲府の湯村っていう温泉の町があるんですけども、そこにあるライブハウスで湯村のフォークロックカフェっていうね、ハードロックカフェをマジでパクってる。本当に午後までパクってるから、怒られてないからセーフって言ってました社長は。すげえクレイジーな社長なんですよ。すげえお世話になってて、なんかやりたいからもう大企業の下の名前で呼んでるんですけど、ぜひやろうよって話で、いいのかなって思いながら、まあでもできることなんてここにいても大してないのでね、まあ、できることから少しでもやっていくことが犠牲でもいいからチャリティーの心かなとも思うんで、まあ、そういうのやる運びになりました。売上の半分はなんか現金で出すとかそんな話だったんで、まあ、結構ガチだなと思いますんで、まあ、ちょっと遠いんでね、なかなかねあれなんですけども、その車で片道3時間でガソリン4000円ぐらい飲んで飛んじゃうんですけどもね、下道で行ったらでもかからないですけども7時間かかりますんで、まあ、どっちか選んでいただければと思います。行かないっていう選択肢は与えないな。営業の基本でございます。冗談です、冗談です。もしよかったらぜひともね、山梨、素敵なところで遊びに来てください。名古屋もまた遊びに行きたいと思います。遊んでやってください。こんな感じでおとなしく弾いてますけどもね。
しい歌なんて歌いません。ちょっとなんかね、あのメッセージがましい曲ばっかり歌っちゃったんで、まあ、最後は楽しげな曲、まあ、結局は楽しいんでしょうけどもね、そんな感じで最後やっていきたいと思います。じゃあ最後いきたいと思います。盛り上げていきましょう、イエーイ。 1.5 倍で盛り上げていきましょう、イエーイ。ここにいる皆様と、ここにいる皆様が大切に思う方が幸せになりますように、そんな祈りを込めて、最後、歌います。ささやかな日常の責任という曲です。どうもありがとうございました。中西拓でした。ワン、ツー、スリー。薄っぺらい日々をいたずらに重ねていた。しょうもない毎日を過ごしてきた。悲しませたりしながら、喧嘩もしながら、確かなものを育んできたね。出会ってどれほどの歳月が流れてきただろう。繰り返す当たり前に飽きもせずに、少しずつ僕ら変わっていったのだろうか。あの頃より大人になったろうか。お互い手で隠しが得意な類の人間だから、目を見て素直に愛してるなんて言えない。でも見つめ合ったその間が二人の世界ならば、もう誰にも邪魔されないように、この瞳をずっとそらさぬように。今夜君の名前を祝いに行くよ。恋が愛に変わる瞬間なんてわからないけど、君を幸せにする二人で不幸を乗り越える。これが夢なら二度と覚めないように。明日僕の名前を君に捧げよう。しばらくは変な感じだけど少し我慢してね。素直になれない僕だけど一度だけ君に伝えるよ。いつまでも愛してる。こうやって二人は門出を迎えたわけだけど、永遠の誓いってものを交わしたけれど、明日になって特別何が起こるわけでもないでしょう。同じ朝を迎えることでしょう。ささやかな日常の先に一体何が見えるだろうか。何が気に留まれていくだろうか。いつまでもそばにいてくれた君に捧げよう。もう誰にも邪魔されないように、この世界がずっと終わらぬように。今夜君をここからさらいに打つよ。恋と愛の違いなんてなんとなくしかわからないけど、どこまでも君を守ろう。変わり果てた姿になろうともしたとえ好みが朽ち果てても、だからこの場所が二人の帰る家。大したところじゃないけれど、どうぞよろしくね。天の邪悪な君のために何度でも伝えよう。心から愛してる。いや君の名前を奪いに行くよ。恋が愛に変わる瞬間なんてわからないけど、君を幸せにする二人で不幸を乗り越える。これが夢なら二度と覚めないように、明日僕の名前を君に捧げよう。しばらくは変な感じだけど少し我慢してね。素直になれない僕だけど一度だけ君に伝えるよ。いつまでも愛してる。今日はごめん。素直になれない君のために何度でも
も伝えよう、心から愛してる。ああ